お玉なんて嘘です。いや、最後ある取ればいいけど。お玉。ピンポンパート2いやー、だけどこれ、つけたか消したかわからんようになっちゃって、あれどっちかなと思って、やべえ、確認できんすよね。今つけてるから、今消してるから。無理無理無理。そんな強いにできるわ。もっと GT のせいからできるからね。ごっつい余裕じゃないですかね。立ち上がって、ねえ、ロックなんか一番きいたんですよ。すげえ。マジか。すげえな。怖え。怖いね。怖い。めっちゃ見てるみんな。嘘。やばいやばいやばい。やばいやばい。マジかよ。この辺っぽい。この辺っぽいね。この辺が U ターンか。ここいいじゃないですか。ここにしましょう。はい、火を起こしてくださいよ。ですね。ライト使ってよかったね。ライト使ってよかった。寒いね。寒いわ。よこそぜ。でかいでかい。やばいが。やばいってそれ。これは巨大だね。なんか怖い。おしっこしよう。あとは。ちょっとガスで渡した方がいい。すごいな。そこはワイルドや。わびさびですよ。わびさび。それ組み立ててくださいよそれ。組み立ててくださいよ。寒い。風邪ひくわ。じゃあこれがそこ。想像力を含む話。これ下からちゃうよな絶対。こうか力ちゃう。マジわからん。そうです。これは下に置くか。いや、引っ掛けないんですよ。その棒に。最初にこいつか。そう。これやっとんのが楽しいんですよ。これをやっとんのが。これをやっと。いや怖いな。
炎だけは大丈夫なんですよ。なんかそれ呼び寄せんでしょ絶対。ある種は本当そうそう逆に呼び寄せんでしょそれ。怖い。消えちゃった。ちょっといっぱいいるんじゃないですか。届かないけど。ちょっと。俺に火を与えたまえ。大自然だよなここ。火を与えたまえ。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 あ、消えちゃう。もうちょっとふさふさせないけんか。ちょっと交代しましょうよ。俺そんな技術ないもん。大丈夫ですよ。こうすりゃええんすよ。だってランタンもっとなんだな。え？ランタン。あんじゃないですか。あった。バイクのあれが。ちょっとないとかい。そうそう。よっしゃ。来たか。来たか。あら。頑張れ。倒して。あ、来たか。しんどいし。来たか。よっしゃ、来たか。届きました。じゃあ火つけて。ここだけの話ですよ。どれ言われてもやる気がすると。どうやるこれ。棒の方を引くんですよ。棒の方を引く。そう。いくでしょ。面白くなってきたでしょ。あっちゃ。もうちょっといるじゃないですかこれ。おうまいじゃん俺。こうやってやったの知っとるよ俺は。そう。ほどくんだって。これ。なくなるよ力じゃこれ。なくならん。多分チケットの子ねこれは。ほどき方が足らんのかもかな。多分ね。目がチカチカする。ファイト。さあ時間との勝負になってきました。恐怖との戦いだ。どうすってそっから飛びれるかな。飛び降りれるかな。あ、なんか取れたよ。はい。遊んでます。火を起こすまでの人類が。いい感じです。いい感じじゃないですか。ちょっとでも頑張れ。なんかもあるんだな。え？なんだそれ。なんかね。ほらいい感じ。途中でガバーン。そうなったら大変だ。もうちょっとかな水がこぼれた時のことを考大丈夫。スープ使い回していくか。火炊いとりゃちょっとガスでコーヒーでも作んないじゃん。あるがね、ノンアルがあるじゃないですか。寒いがいや、温まってきますって。すげえなこれ。取って溶けそうだね。
取って溶けそうな火力になりそうだね。何これ、水滴がつくのは木の湿気か。そこに鍋の底に水滴がつく。穴が開いてる。まさか。なんかいい感じになってきたね。真ん中に入ったらいいんだけどね。ああ、持ち上げる。上げれるか。こいつか。そうしよう。あ、落ちた。それ拾って。大丈夫ですよ。熱ないって言うほど。大丈夫だよ。なんかこの4本。これ2個開けた。そうそうそう。ほら、カチャチ行ってきた。俺のいないで買ってきたのが。あ、いないなの。そうそう、ほら、パチパチってことでしょ。やっためた方がいい。なんとか大丈夫だ。よっしゃー。あ、熱い。筋3時お好み焼きでもうまいわ。うまかった。うまかった。今日の朝。うまっ。冷めたの好きだ。さあ、うまいがんと思って。めっちゃうまい。冷めてもうまいな。半分にしようと思ったら、結局1枚ペロッと食っちゃって。あらららら。よっしゃまずは麺を食べて。ー。あ、そうだ、そうだ、麺食べなきゃだ。そうだ。スープも入れてな。いや、つけ麺で食べる。あよっしゃ。あ、たまるわ。いただきます。これぞラーツーですよ。ほらこれ。麺のいい匂いがするわ。ラーツーですわ。さあ、しかもガスを使わず。どこにお昼食べにとったです。どよもよな。さあ、ですよ。ああ。いい休日じゃないですか。ですね。マリコだ。俺も講習4時までの講習が終わったらもうすぐ帰ってガソリン買って。いやー、最高だ。最高だな。通報しとくとか言うけど、嫁はん多分誰もここには来れんと思う。どこかわからんと思う。おお。いやー、いいな。これちっちゃ軽なったな。軽なったか。だいぶ軽くなったでしょうな。さあ、ゴミも燃やしとく。ゴミ燃やしたら臭いじゃないですか。この焚き火を見ながらビールを飲みながら夜空を眺めるのがええだんな。そうそうそう。最高じゃないですか。それが醍醐味なんですよね、醍醐味醍醐味。彼らの。さあ鍋洗っちゃおうかな。これも火に返そう。
そこで洗わんでください。こっち洗ってくださいよ、こっちで。魚になってるけ。少々。お茶いらんかったね。鍋持っといてよ、力じゃあ。はい。飯盒とともに。いやいや、いいな。怖っ。